これ簡単で最高おいしいグラタン作った。玉ねぎは薄切りにする。しめじはほぐしておく。鶏もも肉は一口大にカット。フライパンにバター溶かしカットした食材を投入。玉ねぎがしんなりしたら一旦火を止め小麦粉加える。粉っぽさがなくなるまで混ぜたら牛乳、コンソメ、マカロニ加えなじませる。ここで弱火にかけ木べらでゆっくりとろみがつくまで煮込む。グラタン皿に移しチーズをのせオーブンで焼けば完成。